誰にも言わんでよ。誰も言わんでよ。では普天間さんが年収2億目指してるんでした。これは、ま、前の段階の選挙の話の時ですからね。あ、今は違います。はいはい、まあ、あれは、まあ、あの時だけの話で一応だけど公務員辞めたりとかっていうか、一番楽して稼げるのは公務員ですよ。おお、まあまあまあね、公務員とか全然役に立ってないのに月50万ぐらい取るでしょ、うん、今あれ公務員のそのあれにもよりますけど、種類の学校の先生は割ともらってるんですよ。まあ、だから年齢ぐらいもらうでしょ。どれぐらいかな、多分35歳だったら35万みたいなイメージで、手取りだったらもっと下がりますけどね。あ、じゃあ総支給、総支給がそれぐらいあります。だいたい年齢ぐらい、年齢ぐらいでしょ。そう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 、年齢もらうって民間で大変なことでしょ。うん、大変。うん、僕たくさんの情報源持ってて、これ宜野湾の市役所の人も聞いちゃりとかするの。役所の給料は多分安いですよ。お自分いるけど年齢もらえないですよ。社員、正社員でも、正社員っていうか公務員、まあその、うん、要は市の職員でも年齢はもらわないです、うん、役所は。だけど民間よりはいいでしょ。どんなですかね。自分聞いた時、そんなもんなのってちょっと少しひひひいたから。いや、臨時とかはちょっとかわいそうだけど、うん、まあちょっと役職上がったらそれ上がりますけど、だけど平野、誰が行ったって困るけど、臨時の人たちいっぱい友達います、役所の。います。まともに働いてる公務員いないってみんな言いますよね。何やってるか分かります。うん、宜野湾市の公務員の人とかみんな不倫。めっちゃいっぱい不倫してる。そうだろ。でどこ情報ですかそれは。まあ僕なんで流大に何千人も入れてるから、うん、予備高校時代生徒とかもいろんな話も。ああ、なるほどね。もう公務員養成大学でしょ、うん、流大って。そうなんだ。まあ、まあ大学ですからね。うん、まあ僕一応もうリミッター外してもいいからお金かけて仕事してるから。基本的に小学校中学校で公務員になろうと思ってる時点で、何やってんのお前みたいな。うん、まあ、だからその消防とかね、先生とかね、そうそう、そういう目的があるやつがあるじゃないですか。先生になりたいとか、たまにやっぱりね、公務員なりで、公務員なりってか市役所県庁っていうけ、なんでって言ったらやっぱり、いや、親が言うからっていうのはやっぱり本当にいたから、あ、本当にいるんだと思いましたよ。います、います。本当になのに夢を持てとか言ってる、矛盾してるよね。だけどいいんですよ。なんでかったら、あれはなんかさ、あれと一緒で、あ、そうそう、道路公団みたいな仕事は、ね、障害者の人しかやっちゃいけないとかね、年齢60以上の人がやればいいのにね。今言ってたのあれでしょ、高速のでしょ、高速取ったりとか、ああいうの若い人にさせやがってみたいなね。まあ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 、人の仕事はいいか、どうでも。その事業計画が。そうそう、事業計画も行かないといけないから、なんか一応もう発動させたので、もう本気で喋ってもいいかなみたいな、いろんなこと。1年か、さっき言ったように2割の覚悟で決まるでしょうか。ボトルネギ聞きながら来ました。いや、これちゃんと聞けるもんなの、車で。ボトルネックっていうか、それを改善するときはボトルネックの話で、まあ、とりあえず2割の覚悟があれば8割 OK です。僕が すごいなんか、あーって目から鱗だった。あー、聞いてて。トップか一番できるのかを育てると効率がいいって。あ、本当だと思った。まあ、効率を、まあ、効率、まあ、効率そういう風になってる、なってるからね。全体をやるってバランスが、なんで、待って待って、ペースがバラバラ。ディンパも多分2割を流せば8割が流れるって意味ですよ。そう、最初の5箇所だけが、もうそれが鍵なんだ。そうそう、体もそうだなと思って、ポイントポイントを抑えた方が全体の2割を抑えないといけないでしょ。はい、そうです。その2割を戦略って呼んだりするんですよ。社長がやるのは、社長さ、細原さん、はい、会社のスタッフも雇ってて、うん、はい、多分仕事のうちの毎日考えてるののほとんどはお金の資金繰りだと思うよ。はい、もう考えながら来ました。そうなんだ。で、お金の借り方マイナスじゃないと借りる理由がないでしょ。まさしくそのつもり、その通りで、
お金借りに行くときとか銀行に行くときないから貸してくれって言いに来てるのに、うん、なんで前向きな話に持っていかないのみたいな、ずっとやり取りで、どういう意味ですか。あの借り入れしたりとかするとき、あの時期、事業計画書の数字、マイナスマイナスが最初続いてますよね。続かないと借りる意味がない、うん、それなんですよ、うん、それを言ったら誰に貸せるのって、お金持ってる人のお金貸せるのって逆に私言って、なぜ私にお金貸せない、こんなに前向きに世の中に沖縄のために、ね、やろうとしてる、ね、私の仕事をあの数字で見るんだったら今ないからあなたたちの協力が必要なんですよねって、話も半年かけてやっとかかったから1日でやったって聞いたからこの間びっくりしました。でもそれは付き合いがあったっていう、付き合いじゃない、それは別のルートですよ。あ、そうなんだよね、うん、別のルートだから。でそれをじゃあその明細的に、3年かけてあの、なんていうかな、あの落ち着かせられたら、だから4年後5年後ぐらいから利益出してて、それまでの間の分割でしか支払いしていくっていう形で話してたじゃないですか。50万ずつ払っていく意味とか、うん、まあまあまあ簡単に、だからあこんなって話すれば貸せる側も、いやいや、あの銀行は数字が言葉だから、だからこの数字をどう納得してもらうかの言葉の勉強になりながら今来ました。なるほどね、バランスの作り方とかね。これ私は意欲だけずっと言ってたから。そうかそうかそうか、こんなにしつこいからも入って貸してもらったりとかしたので。なるほど、意欲の部分も必要ですよ、うん、経営理念とかも全部ありますよ。そうそう、それが仕事なんで、うん、だから僕のここの事業計画のところですよね。事業計画のところのここやばくないですか、うん、ここに数字が出てますけど、3万6000円のセミナー生徒260人、1万8550人、うん、45人でしょ、うん、これ10万人ぐらいの人を教えないといけない。これ5年後、ほら5年損益計算書ありますよね、うんうん、5年後の最後の売上3億になってて、うん、そして僕 年間生徒1000人以上超えてますよ、うん、年間で1000人で5年って言ったらね、うん、いや万人になってますよ、万人、うん、万人で計画立ててる、うん、なんでかって言ったら沖縄にある多分セミナー系のあの社員教育とか、うん、今全部僕のものになると思いますよ。うん、私ほとんど今大体パクってますよ。学びに行ってる内容ワンデーやり始めてるし、あのなるほどなと思って僕たくさんいろんなセミナー見たし今でも勉強してるし、あの沖縄のレベルじゃない世界のレベルもベンチマークしてますけど、あの多分あのもともとダイビングのインストラクターだし、うんうん、あと予備校講師もトップだし、うん、なおかつ基本的に止まってないですからね、うんうん、であのなんだかんだ65万人読んでるとか、あーマーケティングも全部自力であるですからね、うん、既得権益とかなんか、ね、あの枕営業とか使ってないですからね、うん、スーパー実力で、うん、それも片手間に、うんうんうん、いやらしい本気でやってて大変な人たちいっぱいいるんで、ね、だからいいなと思って、あの楽しんでるのがいいってことですよ。そうそう、楽しむことが結果ですよ。羨ましくてそう言ってる、楽しく楽しく、あのだからいいな、片手間っていうのもまた一つのキーワードで、うんうんうん、ゆっくり眠って遊んでる人じゃないと、うん、スーパーアイデアは出せない。うん、これは間違いないね、リラックスしてないとね、うん、安定した状態で自分らしく出ないよね、うん、うんこしてるとか、あとセックス、うん、みたいな。だからスーパーなんだよ。今日もちょっとあと僕10分ぐらいなんでぶち込んで帰ってもいいですか。20分あります。理想の異性の話をフェイスブックに書いて、うんうん、これちょっと今日いいこれもいいネタだなみたいな。理想の男性、細原さん、理想はなんていうかな、まあ芯がある人、その人らしさ をいろんなところで垣間見せるような人がいい。がいい、うん、普天間さんはちょっと朝ちょっとそれについて実は午前中瞑想しててから、たまたまね、お自分仕事柄、うん、人前だから、うん、まあ、嫁だったらね、うん、あなんか嫁だけは、うん、ちょっとね変なこと言うけど、うん、全否定するぐらいでちょうどいいなと思いました、うん、はどういう意味ですか。男の旦那を、あ育ててくれるから、そうだからこう支えるとかじゃなくて、サポートするんじゃなくて、
じゃあいろいろ考え方あるんだけど、別に仲が悪いとかじゃなくて、うん、それぐらいでちょうどいいなってちょっと今日お昼午前中考えてたんですよ、散歩しながら。軸を戻してくれるって感じ。まあ分からんけど、なんかこう天狗になったのをなんか直したりとか、うん、あ別になんつうの、要はもうなんでこんな協力的じゃないかなって、嫌だなって言ってもいいけど、あ別にこれもまたよしかなと思って。陰陽だ。 それを陰陽って言うけど、最初もうあの面白くないなと思ったけど、いやまあちょっと待って、逆に面白いんじゃないかと思って。唯一無二だはずよ。あの、うん、顔で言ったりとか形で言ったりとかしていいですか。じゃあ形、あ自分あの可愛くてね、あの巨乳です形だ本当に。そう形で言ったら、まあなんかシンプル。まあいいです。わざわざ身長が高い低いとか。そうですね。でなんかあのガシってやってなんか大きい感じの人がなんか自分ボヨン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 ってなんかもしかしてお相撲さん好きかもみたいな。あのなんか包まれる感が好き。答えを言うと、はい、それ自分です。いや受けやるこれが本当のいいようです。あなるほど ねあのだけどここはちょっとキーワードがあって、実はつながってくるから僕は天才なんですけどね。何何、さっきの話、さっきのあの今ここがなびらとつながりますよ、うん、理想の自分は無自覚の自分だから、うん、あさっきの自覚のない自分自身。 2% だった、 20% 95% の自分、理想の自分は 5% は意識に上がってでしょ、自分、うん、自分ってこんなもんだって 5% でしょ、うん、95% は無意識できないでしょ、うんうん、それが好きだわけ。あ無意識が好きだわけ。なるほど、無意識が好きなんですよ、うん、だからそこをスコトーマっていうでしょ、見えないから、うんうんうん、スコトーマってそうそう、さっき聞きながら思ったけど、スコトーマは盲点です。盲点。スコトーマはあのリンパ的に言うとホメオスタシスです。あホメオスタシス持ってるのをまた。ホメオスタシスって要は恒常性でしょ。恒常性、常にある状態、常にある状態なんだけど、あの自覚なしに体温が上がったり下がったり、はい、戻されるさ、はいはいはい、必要としてる時、無意識の力でしょ、はい、そうですね、自分で見えないさ、分からない、自分が頑張ろうと思っても、うん、95% がやめとけって言って戻したりするでしょ、うんうんうん、盲点、うん、ホメオスタシス、95% の無意識があるでしょ、うん、で自分が理想で追い求めてる女の人っていうのは無意識の自分、無自覚な自分。なるほどね。なんでかって陰陽だから。あ 5% の意識が 95% の無意識な自分を探しているのが異性に投影される。うん、投影されて追いかける。へー面白い、うん、だからそれをオナニーという。なるほど本当の話。オナニーって日本語で何て言うか分かります？まあセルフプレジャーのこと。まあ、じゃあ漢字的には自ら慰めるの自慰行為ですよね。だ自分のことを愛すから自愛でしょ、うん、自ら愛そうとしてるでしょ、うん、だけどこれをもっと調べて、自とかマスターベーションのことなんていうの、もっとなんかラテン語みたいなイメージ。ラテン語、ラテン語じゃないか、漢文とかの。漢文なの、古事記とか万葉集みたいなイメージ。なんの江戸時代ではなんていうの、ああいうこ、ね、昔の言葉で表現する言葉があるんですか、自慰行為以外で。ありますよ。マジでちょっとある。ありますよ。え、ちょっと高級な言葉ってこと。今健康に対してのテーマにスライドしてます、ちゃんと。 Thank you。 何かな。ありますよ。朱印って言います。あ、朱印。ああ、朱印っていうね。なんで初めて聞いた。手の影ね、朱印、へぇ、朱朱印で、うん、影。あと、みだらっていう感じ、印鑑の印も使う。あ、手がみだらって書いて朱印。へぇ、あ、そう、朱印っていうやだけど、みだらっていう漢字は当て字だから、あれ後から変えたから手の影です。手の影、陰陽の陰です。ええー、ほんとだね。え、陰陽の五行の陰、はあ、影。要は自分の手を影にして、うんうん、女と見立てて自分で愛する。はあ、ようできとるね、うん、そういう風に
思ったんですか。いや、そうです。したんですか。そうなってんです。そういう風に。もう僕は宇宙と交信してるから。昔の言葉でも全部、意味がちゃんと論理的に。主因ってもう久しぶりに聞いたけど、そうそう、あったあった。初めて聞いた。手を女に見立てる。だから、手にマニキュア塗るっていうの、手に左手にするとか、男的にはいろいろあるんですよね。いろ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 試しますよね。手に左手に左手だとぎこちなくなるでしょ。そうそうそう、自分の感覚じゃないようにするためにっていう。右手だと思いのままに動かせるでしょ。慣れてるから、慣れてるから左手はちょっとぎこちないから新しい感覚になるでしょ。そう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 、左手と右手は別人格でしょ。だから左手で何する人は右脳を使うからさ、右手は左脳でしょ、ほらブレインジム、記念収容時、手だから、手が一番感覚があって、チンチンも感覚があるから、脳で統合してるから、真ん中にエネルギー持ってって、でよく脳科学の説明で、梅干しを思い浮かべるとよだれが出ますよね。それはイメージするとできる、反応するでしょ。なんですオナニーも、なんでオナニーして手に射精するんですか、自分で自分を愛するからでしょ。だけど手が男だと思ってやらないですよね。やらないやらない。男が右手を男の手と思って、例えばごっつい手をイメージしてやります。あ、そういうことなの。今分かった。女って何の意味かな、漢字のことかなとか思ってた。女の人も例えばオナニーをするとして、その手の指は男っていう意味でしょ。そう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 、自分と思ってはやらんよね。なるほどね。だけど自分で自分を慰めてるでしょ、慈愛でしょ、慈悲でしょ、ね、その時考えてるのは理想の女でしょ。ね、自分の理想の女を思い浮かぶでしょ。おっぱいが大きいとか可愛いとか優しい女とか、それはもともとイメージできるということはもともと自分の内側にないとできないですよね。なるほどね。自分に持ってるものしかイメージできないから。ただ金髪の女がっていうのはテレビで見たから情報がバーチャルイメージでは持ってこれるけど、それをテレビのあのか DVD とかで綺麗な女見てオナニーするでしょ。前頭葉がもう使い物にならないでしょ。ほらクリエイティブなことができなくなってるじゃん。今までは文章から想像して小説を読んだ、白黒漫画に色をつけてきた脳で、だけどテレビが動き出した、受動的な反応で動いてるでしょ、脳はもう神経回路作れないですよね。受け身の運動で神経回路とか思考が動いた試しはこの世にないから、自分からだから一番最初言ってる講演会は意味がない。講演会を聞きに行くのは意味がない。だから昨日ホリエモンの講演会を聞きに行った 99.9999% の人が意味がない、受け身だから。じゃあ自分がなんか情報を得てやるんだよっていう思いで参加する人は、だから講演会を聞いた後に新しいこと始めてる人は大丈夫。は大丈夫ですよね。それから何かだけど、脳は自分の分かってることしか理解できないし、自分の知ってることは理解しようとしないという法則があるから、矛盾があるから、これをスコトーマっていうでしょ。見てるのは要は見てるつもりで見てるから見えない、要は見えてるって思ったら見えないから、スコトーマになるんですよね。だけど見えないものは見えないでしょ、響かないから内側で。だから絶対見えないから、極論のコーチングとか言うとミナクルって奇跡のコースとかに行くんですよ。全部あの引き寄せの法則もメタシークレットとか全部成功哲学も最後は聖書レベルに行くから、ミラクル、香水ミラクルが、あの元ネタになっていく。そしたら私は何も知らないっていう本に行き着く香水ミラクル。何かと知らないという前提にならないと知ることができないから、だけど知らないことを知るためには遊びしかないんですよ、楽しむしか。なんでかったら知ってることは学ぶ必要がないでしょ。でも興味を持ってるっていう段階の入り口は、だから楽しいからでしょ。楽しいと思ってるから、例えば自転車に乗りたいっ
って思った時に自転車乗り方知ってるんですか。知らないけど乗ってみたい、うんうんうん、興味。だ行動が先になってくるでしょ、うんうんうんね、して動いて動いて自転車に乗れるようになるんですよね、うん、だけどマニュアル本読んで乗れる人います。うん、自転車乗れる人、これは体感して体動かさんとね、人から聞いて自転車乗れる人います。うん、いないですよね。じゃあ講演会聞いて成功できる人がいるんですか。うん、思考は運動だから、思考も行動も運動ですよね。うんうん、思考って頭の中の運動でしょ、体を使うのは現実世界の運動でしょ。うん、どっちも同じ理由は知ってます。多分行ったらあーってやられますよ。ドーパミンで動かしてるじゃないですか。人間の体ってドーパミンがイケイケって動かすでしょ。で思考もドーパミンが出ないと前向きな前頭葉を活性化できないでしょ。なんでかったらドーパミンを出しなさいって命令出すのは脳幹の、うんね、脳幹のとこの官能の支障のとこでしょ、自律神経系が。それが VTA っていう副側被害野っていうとこがあって、そこにラスっていうのがあるでしょ、応用体不活系。そこが無意識でしょ、無意識がやれよって言うんでしょ。そしたらあの大脳辺縁系と前頭葉にちゃんとあの中脳、中脳ドーパミン経路と、大脳あの皮質新皮質ドーパミン経路があるから、うん、2つにドーパミンをピュッて出すんでしょ。したら新皮質と辺縁系が動き出すんでしょ。ほらだからドーパミンは運動と思考同じでしょ、運動と思考ドーパミン、あ、ね、ドーパミンで動かしてるから、なんでかってさっきも言ったようにイメージするだけで射精できますよね。脳は騙せるから、脳を騙すために普天間さんはあの意識をすり抜けるためのアファメーションってテクニックだから、瞑想とかは考えないっていうことを考えないっていう難しいことに取り組むから、別のものに集中させるんですよ。滝に打たれるとか、滝に打たれると滝に当たってる感覚をずっと味わいに行くから、したら全部の神経が滝に当たってる体の寒さとか、暖かさとか心臓とか自分の内側とか外側を全部一体化させようとして集中するでしょ、注意への集中でしょ、注意への集中でしょ、ほら能動的さ、ね、受け身じゃないでしょ、もうめっちゃ積極的な、ね、だから川に行くとか、だからそういうのでセンスオブワンダーを鍛えてるんですよね。センスオブワンダー、なんすかそれ。ワンダーのセンス、センスオブワンダー、もうセンスオブワンダー、センスオブワンダー、ね、ワンダー、どうぞ。これがね、あの初めて聞く言葉だったから、もう普天間さんはこの一冊買ったら教科書になるだろうなって。普天間さんの仕事の不思議を楽しむセンス。あ、なるほどね。センスオブワンダー、ワンダーを、あれあれなんか面白そうだよって、これ不思議、あ、なんか何、あ、虫がいるとか、エビだとか、子供ってずっとエビ見つけたらずっと見てた、星を見ついてて、ずっと月を見てたらちょっとずつ欠けていくのを追いかけてたとか、太陽が沈むのをずっとちょっとずつ動いてる太陽を地平線に落としていった、でそういうのを味わってる感覚が戦争ワンダー。いいいい、こんなのいい。ねえ、川は良かったよ、久しぶりの川。いいね、海はよく行くけど川なかなか行かないですからね。だから普天間さんはなんか付き合いもそろそろ1年みたいな感じになってきたから、多分引率型遠足コーチングみたいのがやばいだろうな。体験型だね、遠足コーチング。なるほどね。してもう僕、まあ、動かすためにいろいろちょっと何し月曜日いつ集まるとかいうのもセミナー室があるからやっていかないといけない、まあ、お金借りたらすぐやりますけど、コーチングの値段が安すぎるんですよ。だから、普天間さんのコーチングの値段20万で4万円で5回 2時間の、一応1時間3万とかでやったりしますけど、あとはもう試しも入れながらね、一応安いんですよ、安いんだけど、ラーメン食べてるのと一緒だから、情報食ってるんですよ。だから要は値段がつけれないんですよ、イメージできない人は。やったことがないから、だから僕今回5分で100万コンサル代請求したから、100万振り込まれるんですよ、
2人ぐらいいます。うん、あの山の土地の あれはまだやってないです、うん、あれは多分300万ぐらい請求すると思います。うん、なんかすごいね、能力がね。能力じゃないですか、今言ったじゃないですか、能力があって。だから自分にブレーキとかかける癖があるんですよ、細原さん。細原さんのリンパって値段を決めるのは、まあトータル安くしてっていうのはありますけど、なんでかったら安くする方が儲かるから、うんうん、そう言ってるだけで、本当は1こんなやってさすっただけでガンが治ったら値段つかないんですよ。だ僕はジャグリングで1日講師3万6000円は激安だと思ってるんですよ。激安だけど、これが激安だって分かるためには1000万円の広告費が必要なんですよ。確率の問題だから、何回も言いますけど、確率ができない経営者見たことない、確率って直感的な分でやる人もいますけど、ここ当たりそうとか、いやそれ当たりそうって何ですか、確率でしょ、当たるか当たらないか違い、宝くじが当たる当たらない確率でしょ、占いも確率でしょ、ね、確率の問題でしょ占い、それをみんな意識的に、あこの人と仕事したら、うまくいく確率が上がるなと思ってるでしょ、それを右脳で感じてるんでしょ、ロジックがないから数字にしないといけないです、確率、だけど将棋も確率でしょ、この手の方が、だけど常に動くでしょ、こっちに動いたら相手の出方がこう来ると思ってたのに、出力された時点で入力されるじゃないですか、データがまた、ね、その入力された出力に対して歩を前に出すとか金を取るとか、アウトプットしますよね、そしたら向こう側にいる入力が起こりますよね、はい取った金が角で取られたみたいな、その角で取られたのは予想内だったら、でしめしめここから王手みたいなのをやりますよね、こうやって勝ちに行こうとするんでしょ、入力と出力の連続じゃないですか、だからこれは入力した瞬間に出力が行われて、出力された瞬間に入力が行われるわけですよね、フィードバックループじゃないですか、コンピューターで言っても、フィードバックがループしてる、繰り返すってこと、入力と出力は常に同時に行われてるじゃないですか、連続的に、陰と陽じゃないですか、呼吸でしょ、なるほどなるほど、合うんじゃないですか、吸ったら吐き、吐いたら吸う、出力と入力、右左だから、要は人間の脳をシンプルに説明すると8になるんですよ、パターンが8パターン、8パターン、8パターンで単純にシンプルに説明すると8パターン、要は脳幹が2パターン、陰と陽、脳幹は、脳幹っていうのは要は無意識の部分、人間の植物のって言われてるところが、要はあの呼吸、自律神経系だから、副交感神経と交感神経、ほら陰陽でしょ、交感神経に体を持っていくか、動かすか、副交感神経に行ってリラックスさせて寝かすか、起こすか寝かすか、起こすか寝かすかでしょ、陰陽陰陽さ、そしたらその脳幹の上に大脳辺縁系っていう脳があって、感情とか情動の、そこはまあ哺乳類の、元の脳幹は爬虫類のだけど、その真ん中の部分が次は戦うか逃げるか、好きか嫌いか、ほら感情でしょ、戦おうか逃げようか、恐れか、勇気か、それか快か不快か、陰陽でしょ、脳幹がで一番上の脳が大脳神経質でしょ、右脳か左脳かでしょ、右翼か左翼かさ、右で考える左で考える、だから正統も右、ライトウィング、レフトウィング、脳も右、左、でしょ、 2×2×2 で8でしょ、8パターンさ、要は脳は8パターンで動いてるから、リラックスしながら逃げる回に、あのリラックスしてる状態の脳幹で、要は休ませながら戦って右みたいな、こうあの動きながら逃げて左とか、これで 2×2×2 で8パターンじゃないですか、一瞬のうちにいっぱいね、頭の中一つのことで8パターンがパパパパパパって、やっぱり
動いてる方がいいね、うん、けどほとんど無意識でしょ、無意識、うん、下の だけどこれ言ったら分かるけど、コンピューターって01じゃないですか、西日本01の上に01乗せて01乗せていくんですよね、うん、脳の中の多分1000億の神経細胞でした、うんうん、あれが発火するしないでしょ、うん、発火するかする二項定理じゃないですか、二項定理、徳さん二項定理好きだわけよ、確率だ、確率大好きだからよ、自分は数学の二項定理はね、あのカッコ X プラス Y カッコ N 乗じゃないですか、その N が1000乗ですよ、1000億乗でしょ、スーパーコンピューター経理だね、だから二項定理って、例えば今だったら 3乗だから、表と表プラス裏カッコカッコかける3乗でしょ、カッコカッコ、だから陰と陽でしょ、うん、陰のことを X、 あ、陰のことを X、はい、陽のことを Y、はい、というと、はい、要は陰と陽は2つで1つでしょ、はい、確率で言ったら表と裏でしょ、うんうんね、確率って表に出る確率2分の1でしょ、うん、裏に出る確率2分の1でしょ、うん、足したら1、はい、ワンネス、ワンネス、なるほど、1になるでしょ、陰陽は1つ同じ、陰陽は1でしょ、うんうんうん、表と裏があって二元論になるでしょ、うん、だけど表と裏に分けないと存在が分からないから、うん、男と女に分けないと人間が分からないから、うん、2分の1と2分の1でしょ、男と女って、うん、それを足したら1でしょ、うん、ほらワンネス、1って確率で 100% のこと言うじゃないですか、うん、0.5 は 50% だから、うん、0.1 は 10% でしょ、うん、だから表と裏で 100% でしょ、うん、だから表足す裏のカッコカッコの N 乗でしょ、うんうん、二項定理でしょ、うん、言ってるの分かります、うん、二項定理は多分よほどじゃないと伝わらないですよ、でも今の説明だとあそういうことが減るなんだみたいな、うん、もう一回いきますよ、カッコ表、うん、表プラス裏、うん、でしょ、うん、表プラス1裏、うん、カッコカッコ、うん、X プラス Y でしょ、うん、カッコカッコ、うん、2乗にしたら、うん、X 二乗でしょ、うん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 、プラス 2XY プラス Y 二乗でしょ、これ変からなこれコンビネーション使うでしょ、コンビネーション、違う違う、 X プラス X プラス Y の2乗、ただの、ああただの普通の事情の計算、はい、ただの X プラス Y、うん、X プラス Y カッコカッコ2乗、うん、だったら何ですか、うん、X2 乗プラス 2XY プラス Y2 乗、うん、X 2乗は何ですか、表かける表でしょ、 X 2乗は表かける表、うんうんうん、Y 2乗は、 Y 2乗は裏かける裏のパターンでしょ、うん、だけどあの 2XY は2かける表裏と裏と裏でしょ、裏って裏表でしょ、裏はそう表裏裏表ね、ほら簡単さ、もう一回言いますよ、あもうめっちゃやばいでしょ、ね、すごいね、なるほどね、元に要は表と裏のパターンって、うん、表表表裏裏表裏裏のパターンしかないでしょ、うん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 、これ書かんとちょっと分かりづらいかもしれない、ここはちょっと分かってもらいたいから、ここはちょっとチョコは書いといた方がいいです、うんうん、あちょっと一応 CM で考えてくださいね、CM いや分かった今、うん、あ今あの X は表で Y が裏ね、うん、あだったら表表と表裏裏表で 2XY でしょ、うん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 、XY と YX があるから 2XY でしょ、うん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 、2回コイン投げたら表表になる確率と YY の裏裏になるが出て、表裏と裏と表が出るから 2XY でしょ、2表裏でしょ、だけど表は2分の1で Y は2分の1でしょ、何回投げてもずっと1なの分かるんですよ、 1×1×1×1×1×1×1×1 だから、だけど表と裏って分かれたから表表と裏裏と表裏裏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 、これが3回になると3乗になるさ、 X プラス Y の3乗、 XXX と XXY と YYY と YYX、 うん、今だったら見える、見えましたよね、見えた見えた見えた、やばいくね、見えた見えた見えましたよね、 X プラス Y の3乗、あだから二項定理が好きなんだ、あれがワンネスを表してくれる式だから、宇宙の方程式じゃないですか、あ二項定理はね、陰陽分かってて二項定理が喋れない人って右脳ロジックで説明できないっていうことですよ、二項定理で分かってたけどロジックで説明するっていうのは、まあまあね、こういうことなんだって今は、違う違う、これがですね、できるが先で分かるは後です、後からでいいんだよね、うんうん、
だから要は陰陽って言ってるから表裏、うん、3回やると表表表、うん、ワイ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 裏裏裏だけど表プラス裏は1でしょ、うんうんうん、何乗かけても常に1になるじゃないですか、うんうんうん、あの括弧なんか常に1になるってことでしょ、うん、あの N が増えようが何しようが1の中に全ては入ってるんですよ。あなるほどね、すごいな、あの2項程の中に、そっか、そこだったら2項程ちょっと楽しくなるね、うん、もう入試問題で二項程確率とか微積でしたから、うん、あんまり美しさが分からなかったんですよ。美しさ、そうだね、今のすごい今のは素敵な美しさがあるんですよ。本当ですね、あれはもうやっぱ解くための機会として二項程理、それは知識でしょ。そうそう、でもやっぱこういうね勉強で勉強が美しさをね伝えたら、でも今すっごいこと、ニールス・ボアですよね。何ニールス・ボア、多分ニールス・ボアはの量子力学で美しさで神の方程式を作った人、多分ニールス・ボアだったんじゃないかな。感覚的にはそうなんだ、うん、要は相対性理論があるじゃないですか、うん、あれが空間イコール時間っていうのがあるんですけど、うん、まあそこで矛盾が生じますよね、うん、だから要は全ての、分子を定義するとか、まあ、量子力学の式を立てれるということは、うん、人間を構成している世界を構成している方程式を立てるから、うん、神の公式になっちゃうじゃないですか、うん、それを全部に当てはまるのが相対性理論でも説明できないから限界が出たんですよ。その時にその相対性理論を美しくするために対称性を作ったんですよ、うん、だから対称性って言ったら相対性の層が感じが違ってくるんだね。対称性は対のも、ね、あの対極の要は円は、っていうのも出てくる。円の方程式って x 乗プラス y 次乗イコール r 次乗でしょ、うんうん、これってどこに動かしてもこの式変わらないです、うんうんうん、これ対称性があるさ。で斜めの y こういうのともあの平行対称性っていうのと、うんうん、あと回しても対称になる式をゲージ対称性、うん、全部に対象になる式を作ったのが神の方程式ですよ。これが多分何だったかな、名前なんでちょっと忘れ、これが見つかったんだけど、そこにまたホーキンスパラドックスっていうのが出てきて、あの車椅子の天才ホーキンスか、うん、あの人がこの式は盲点があるよみたいな、なぜならこの式をブラックホールに当てはめたら、ブラックホールって中心がにエネルギーが燃えてるっていう考え方があるんですけど、ブラックホールって相対性理論で言うと時空を完全に歪めてしまうじゃないですか。なんでかったら無限大に重いんですよね、ブラックホールって。無限大に重いから時空が曲がるっていうことはふわって落ちるでしょ、吸い込んで無限大にずっと小さくなっていくでしょ、この距離が、半径が無限大に小さくなるでしょ。無限大に小さくなるってどういうことじゃ限りなくゼロになるっていうことでしょ。なるほどね、はいはい、無限に小さくなっていくでしょ。したら分母がゼロになったら無限大になるじゃないですか。あ、無限になったらゼロになる。分母がゼロになるんですよね、R がゼロに近づくとね、うん、もう実際ゼロになった時点で答えが無限大が出てしまいますよね。無限大が出た時点でおかしくなってこの宇宙は存在してないことになるじゃないですか、無限大だから。だけど半径がゼロになった時点でゼロの距離の中で素粒子は動くことができないでしょ、距離がないんだから。運動できないでしょ、エネルギーは運動でしょ、エネルギーが運動できないゼロのポイントに行った瞬間に熱があるわけないさ、ほらホーキンスパラドックスみたいな。だからブラックホールの中心にエネルギーがあるっていう説が矛盾しちゃうじゃないですか。ブラックホールの中心にはエネルギーがあるんですよね、熱エネルギーが、すごい高エネルギーがあるけど、ブラックホールは半径がないんですよね、距離がない、限りなくゼロなんでしょ、無限大に。ゼロになった瞬間に分母がゼロになるから答えは無限大が出てしまうからおかしいし、動けない場所で運動できないから素粒子がエネルギーが出てくるはずないでしょ、ホーキンスが。だからこれは式はおかしい、ホーキンスパラドックスっていう難問を解いたのが日本人の学者ですよ。これが対称性の破れ、あ、対称性の破れ、すっ
綺麗にできた完璧な公式は立てることができました、うん、理論上は、うん、だけどそれは鉛筆を立てるようなものです、うん、要は鉛筆の芯を下にして立てる式を作ります、うんうん、要は絶対立つなんていうか右も左も上も下も完璧に完璧に垂直に立てるっていう式は作れるでしょ、うんうん、式で立てれたらできるってことでしょ、うんうん、鉛筆の芯を完璧に立てる式は書けますよね、うんうん、なのに実際やったら倒れるでしょ、うんうん、だから宇宙の公式紙は完璧な式を持ってるけど物質化した時点でこの式は役に立たなくなっているっていうのでノーベル賞を取りました。ノーベル賞を取ったちゃんと対称性の破れわかるがと。そんな感じ。美しいね。美しい美しい美しい、ね、美しい、ね、美しい、ね、美しいポイントポイント美しいポイントオブビュー美しい、うん、美しいんですよ、うん、でそれを言葉で説明すると分かる人は自分の中であこういうイメージだなってつないでいきますよね、うん、イメージで自分のイメージでつなぎながら聞いてるし、うんうんうん、あとは本当を言うと心で聞いてるから聞けるんですよ、うん、それは信頼関係だとか、うん、あと学びたいとか知らないことを知りたい、知りたい、うん、面白い、知りたい、だけど今の時点で本当は知ってないんですよ、うん、あのだけどなんとなく知ってる感じになるんですよ、うんうん、自分の知ってる情報にすり込み合わせて、うん、だけどいつか本当に、うん知る時が来 る, わかる。そんな気がしてドキドキするおびさんの話。今ちゃんとは分からないけどいつか分かるだろうなみたいな。それでなんかいつも聞いていたいみたいな、うん、実は僕も知らないから嫌だもん、まあ、ウケる。面白い面白い。でもいい、いや僕も完璧に知ってるかどうかは知らないんですよ。から求めてるというのいっぱいあるんですよね。人に説明しようとして自分が整理してる。はいはい、そうですそうです。話しながらね落ち着くから ね, ね、まとまるから、うん、で聞き手も上手な人じゃないとダメじゃないですか。普天間さんは基本的に聞き上手だから、うん、聞くっていうことは引き出す。本当ですね。本当ですね。引き出し上手ですよね。引き出し。だから、うん、コーチングっていうのは基本聞くことだから。うん、そうでしょうね。うん、まず聞くが8割じゃないですか。うん、だから要は聞くという姿勢の2割が8割のコーチングの成果。ボトルネック、聞くときにまた聞くポイントにまた質問があるんですよ、うん、だからいい質問がいい成果を生める。だからもう 2割もいらんかもしれない。その8割引き出すために2割のいい質問をですね、うん、鍛えないと。もっと大きくして、だからこういうことですよ。2割の質問がありますよね、うん、あの100のうちの20が質問だけど、うん、20の質問のうちのまた2割、うん、4の質問、うん、4つの質問が最強の質問みたいな、うん、そうそうそうなるそうなる、うん、10のうちの2のうちの2の中の2、うん、まあ 2の中の2がやりにくいから、うん、100% のうち 80% の成果は 20% が決めるでしょ、うん、でこの 20% は中の 4% が18% を決める、うん、16% を決めるでしょ、うんうん、2割8割の中に2割8割があって、うん、その2割8割の中にまた2割8割があるから、うんうん、だから多分たった 2% が成果の6割ぐらいを決めてる、ね、なるほどね。さらに 2% でいいんだ、うん、この 2% は基本ワクワクだけでもいいんだよね。ワクワクから始まる。ワクワクっていうものは何々かを5回なぜなぜ質問しないといけないですよね、うんうん、だからワクワクがあるからどんどんなぜなぜって質問になってきたりするのでいいんですよね。ワクワクさせるっていうのはじゃあどうやってっていうものが出てくるから、うん、もう一個掘り下げないといけないですよね、うん、例えば教育っていうのの一番大切な言葉って言って優先順位で言うと、うん、教えないこと、うん、みたいな。興味を持たすことでいいの？うん、教えないことだと僕は思う。人教えないということは興味を持たさないと大変なことになるから、うん、要は教えるヘルプすることによって子供をダメにしている、うん、あそれはあるかもしれない。あの例えば分かりやすく言うと、うん、靴を履こうとしているのにさっさと出かけるために履かす親がいますよね。あなるほどね。あここもまたポイントオブビューよね、うん、徳さんね。いや違う、子供がせっかくできないことを、うん、にチャレンジしてる、うん、このせっかくの学びの、うん、この瞬間と
奇跡の目撃者になれるのにできたできないができたってやろうとしてるのに早くしなさい遅刻するわよみたいな、まあ、それもいいけど、うん、そうするとなんか音が、ね、今ワクワクしてるんでしょ、うんうん、教えちゃダメですよね、うん、もう見守る勇気ですよね、うん、そうそうそう信じる勇気、それは信じてる勇気、そうそう、それは信じてる勇気覚悟ですよね、うん、っていうことになると自分の子供は大丈夫っていう覚悟があれば、うん、教える必要がないでしょ、うん、で教えるっていうことは結局教えないってことだから、うん、じゃあどうするかって言ったら自分がやればいいから、うん、自分がやってれば見れるでしょ、うん、親の背中を見て育つから、そう、ね、うん、だから夢を持てって言って自分の子供に他人の夢でね、生きてる大人たちが多すぎるんですよ。うん、他人の夢、他人の夢で生きてる。なんじゃそりゃ。おいおい、あのちょっとあの面白みもなんもなさそうだけどね。あの現実に起きてますからね。他人の夢で生きてるっていうのは、でもなんか今ガシッと。あの僕あと5分で行きたいので、あの、うん、とあの商工会、うんうん、あの問題発言してから言っていいですか。わお。あのオリンピック見てる人たち終わってますね。あのこれが究極これが他人の夢だって、で、うん、もう多分こういうことだと思いますよ、うん、あの別にいいんですよ、うん、あの分かった時に、あ、そういう意味で言ってるんだって、僕はそういう意味で言ってないから、うんうんうん、はい、オリンピックを見るなとか一言も言ってないけど、うん、言葉は相手が受け取れるものを持ってないと、はい、え、何言ってんのお前は日本人としてとか言うでしょ、うんうん、それその人の考えでの言うで、ね、怖いのはこれですよ、怖いのはこれ、例えばあの毎日僕はサウナ行ってます、うん、うるわし湯とか毎日行ってる常連喫茶店で、うん、喫茶店ですよ、毎日ここでそば食ってるとしますよね、そば、うん、食べてます、毎日超常連ですよ、うん、毎日で静かに食べてるのに、静かな喫茶店だから好きで毎日来てるとしますよ、オリンピックの日にテレビガンガン出してて、あ、今日なんでテレビでこんなうるさくしてるのって言ったとしますよね、うん、いや何言ってるの、日本が戦ってるんだからみんなでオリンピックを見ないとダメでしょっていう人がいますよね、うんうん、一瞬あれって思いません、うんうんうん、なんでオリンピックを見るのが国民の義務なんですか、うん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 、これ価値観が違いますよね、うんうんうん、人の考え方、僕は毎日喫茶店に来てるんですよ、うんうんうん、毎日この喫茶店に来てるお客さんが愛されてる、うん、愛すべきお客さんに対してそれを間違ってないって言えてる店員が危ないですよね、うん、オリンピック見てない、僕だから沖縄の甲子園応援してないのっていつも言われるのがびっくりした、ね、あ、なんで応援する人がいて応援しない人も自由でしょ、うんうんうん、なんで僕がジャグリングやってるからジャグリングしてない人もダメだよって言ってるのと変わらないですよ、うん、なるほどね、なんでオリンピックをみんなで見ないといけないっていう風潮があるのみたいな、うん、これ極論で言うとスポーツしてるの、僕はスポーツ好きだけど、うん、酒娯楽、うん、スポーツ、これで国を衰退させるから、うん、これ国を衰退させる政治の仕方だから、うん、なんでかったら酒飲ませて、うん、毎日の日々の奴隷作る、奴隷のための酒でしょ、うん、日々一日を癒せって、うん、毎日毎日を酒飲んで暮らせ、まず次毎日終わってきたらテレビをぼーっと見なさい、うん、洗脳する準備です、うん、その中にサブリミナル子もいるでしょ、うん、でスポーツに熱くなさせてビール飲んで酒飲んでスポーツの話させるでしょ、うん、ほら本当の本質から目を背ける、うん、ただポケモン GO みたいだからそれが悪いんじゃないんですよね、うん、一応だからスポーツ動きが、うん、スポーツを通して学ぶべきものは何だっていうところだから、うん、見れる人がだから僕億万長者になりたいとか、うん、あの自分の夢がある人が一郎オリンピック見てますかね、一郎はそんな今ないでしょ、3000本夢中になってたはずだし ね、どうですかこれ、うん、まあ確認はしないといけんけど、じゃあ一郎にオリンピック見ないと非国民だよねって言います、うーん、だから価値観の押し付けなんです、これがジャッジとか人を判断するとか
あの人こんなやってるとか、だからあの辺野古に座り込みしてる人が何とか、うんうんうん、自衛隊が何とか、オスプレイが何、分からんだろって、うん、ただ自分は基本的にあの中国が攻めてくるのが嫌だから、うんうん、今実際来てるから、うん、だけどそれに対して会見だとか天皇がいいです、うん、それはいろんな人の意見があるから、うん、僕はあの島を買って、うん、ロケットを打ち上げるから、うんうん、抑止力だから、うんうんうん、それを数千万で飛ばせますよね、うん、その数千万で飛ばすため のプロジェクトをうちの母親を使って新聞の広告を出して、うん、死んだらどこ行くのっていうセミナーをする。わ新しい視点かな。死んだらどうなるじゃなくてどこ行くのなんだ。実は月に行く。よかった、私も行きたい。僕普天間さん自分の死んだ時の遺骨100万で予約するの何人ぐらいいると思います？これどういっぱいいると思う、まあ、ちょっとだからね。いや、いっぱいいると思う。スポン一杯だけでしょ。スポン一杯でいいですよ、ね、だけど、まあ、僕これバケツにみんなの全員混ぜて持ってきますよ。あ、なんでもともと一緒なんでしょ、ね、ブレンド、ワンネスブレンドしてね。あ、またここに繋がったか。ワンネスなんでしょ。本当ですね。だけど DNA って粉でしょ、うん、これ月で地球が何かって、月に大気ができたら、うん、要は生物ができた瞬間に粉が入ったら DNA 発動するんですよ。おー、すげえ。僕たち生まれ変わるんですよ、みんな一緒に、うん、みんなと。すげえ、月でみんな仲良し。なんで自分の地球に来てるのってね。あの、じゃあちょっとコマーシャルですけど、あ、じゃあ CM か。すごい、火星から来てる説ももう有力ですからね。もうもう前代未聞のビジネスとはまさにこのことだね。骨を月に飛ばすビジネス。あの、そのための3億だからっす。そう考えたらね、ちょっとの金額かもしれない。あの、細田さんもちょっともう本気で僕ベンチマークした方がしてます。はい、ていうか面白そう。これもだって想像の外だからね、みんなのリアクションが。いや、だから、いや、もうだんだん想像できてきた。だんだん想像できてきた。なんか私成長したなと思う。妙優さん、あの、まあ、あの、不思議な話いっぱいするから、うん、本当だったら面白いなって。数字でしたら数字を出すから納得する。だから、ね、ロジックです。年収1000万を100人作ればいいんですよ、うん、年収1000万を。最後までいっちゃった。もう僕、いいじゃん、商工会ちょっと遅刻しますけど。いいね。まあ、はい、とりあえずエンディング。年収1000万を100人作るんですよ、うん、ね、うん、年収1000万あったら5000万ぐらい借りるの簡単だわけさ。なんでかと、毎月5、60万払えばいいから、それも、うん、ね、余裕だっけ。まあまあ、その数千万借りるの簡単でしょ、うん、年収1000万の家建てるのに借りれるぐらいだから、うんうん、そっかそっか、簡単でしょ、想像つきますよね、うん、3000万100人でいくらですか。3000万100人、うん、30億。ほら、島は8億ですよ。 お釣りくれ。お釣りって20億で宇宙開発。あ、だけど買うから、ホリエモンから。あ、売ってくれると思います、 OEM で。うーん、一番大切なのは飛ばす場所ですよね。あ、石灰質岩石で、あと、うん、地政学的に、うんうん、抑止力になる場所。ああ、もう場所はもうおのずとそうなるわけだ。辺野古から近いしみたいな。あ、なんか40万坪あるからオスプレイ降りれるしみたいな。なんか後から全部理由がくっついてくるところ面白いね。まあ、ね、後からつくんですよ、こんなの。後から理由が説明がつくから面白い。だから知ってるだけで、知ってる、知ってるけどわからないから。うん、これが、うん、要はスーパーコーチングだからよ。あの、ね、すごい、目標は何やっていいかわからないところに設定する、うん、そうだね。そうするとあらゆる手段、僕が今日格言投げたんですけど、木村さん、細田さん、お金では買えない方法で島を買う。いいね、方法がお金で買えないんですよ。買うのはお金ですよ。方法がお金で買えない。なるほど、そうそうそう、お金で買うんですよ、うん、だけどお金で買えない方法で島を買います、僕は。もうついてきていいですよ、うん、軍師だから、軍師についてきて大丈夫。二
二山さん確実に僕は知事にしますから私ももうなりますので そのつもりで生きてますから。もう僕以外に絶対知事になるので横につけれる人いないと思いますよ、うん、二山さん実質今いろんなとこでやって6万票の組織作るまでいくつになると思います？60歳ぐらいになりますよ普通のやり方でやったら、まあ、普通のやり方だったらね、うん、2020年まででしょ。そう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 僕のやり方じゃないですかね。うん僕もだから2020年に設定しましたよ4年以内に。なんでかったらロケット飛ばしたらテントで喋れるでしょ。あやり方喋ってノーベル賞取るから。あ要は散骨するのを月にするっていうアイデアで。うーんそれいい。で月は沖縄の方言でとうとうめいと言います。これもうびっくりしたやばいね。この間聞いてあと30秒ですって、うん、もうとうとうめいを目指すなんてだからねとうとうめい目指してね。だからさなんかすごい子孫たちがねとうとうめいにうがみするわけですよ、うん、今年のお盆はすごいぞ。ここうがなびら誰にも言わんでよとうとうめい中がなびら今の話は誰にも言わんでよ今の話誰にも言わんでよ本当に誰にも言わんでよ的なレベルだからね。だから僕はこれ自慢してる。